数百年の昔、光の末裔たちが治めていたバルディアの地。伝説と化した古の城は湖の底で静かに眠りについていた。このバルディア城の奥の祭壇に伝説の秘剣ラングリッサーが収められている。だがそこにはあくまでも帝国と戦おうとする光の末裔たちの姿もあった。今再び聖剣ラングリッサーをめぐる戦いの幕が開かれようとしていた。
まだかな。まだかな。バルガス様、お生まれになりました。生まれたか。エリザ。なんと可愛らしい女の子だ。エリザに似てさぞかし美しい娘に育つことだろう。わしはなんと幸せ者じゃ。まあ、あなたったらちょっとオーバーではありませんか？そんなことがあるものか。これで我が家も安泰だ。おめでとうございます、バルガス様。ごめんなさい、あなた。本当は男の子が欲しかったのでしょ？だが女の子の名前も考えてあったのだ。まあ、なんという名前かしら。エミリア。エミリア。いい名前ね。お嬢さん、あなたの名前はエミリアよ。エミリア、わかるか？わしがパパだぞ。まあ、わかるのかしら。笑ってるみたい。レオン様、お待ちしておりました。ご苦労であった。まさか湖に沈んでいるとは思わなかったな。それで、ラングリッサーはどこにあるんだい？中央の祭壇に捧げられています。じゃあ早く取っちゃおうよ。どうやらそう簡単にはいかないようだぜ。あなた方にラングリッサーを渡すわけには参りません。邪魔が入ったか。レオン様、急ぎましょう。奴らよりも先に剣を手に入れなければ。魔術師エグベルトの話によると、あの剣を抜けるのは私とエルヴィンの2人だけらしい。他の者は我々の援護をするように作戦を立てた方が良さそうだ。そうか。とにかく急ごう。ラングリッサーを手に入れるんだ。レオン様、私はいかがいたしましょう。攻勢に出ましょうか、それとも防戦を。お任せください。戦況を見て臨機応変に対応します。